こんにちは。そしてアッサラームアライクム。シドニー在住の日本人ムスリマアヤです。この番組イスラムの扉では、怪獣ムスリマの私アヤがイスラム教の教えやリアルな暮らしをゆるりとお届けいたします。ぜひ最後まで聞いていってください。さて、今回は皆さんが一度は耳にしたことがあるであろうアッラーというイスラム教の神様について、お話ししたいと思います。ニュースや映画なんかでアッラーフアクバルっていう言葉が過激なイメージと結びつけられていたり、アッラーっていうと聞きなじみのない名前ですし、どこか遠い存在のように感じたり、あとはやっぱりイスラム教イコール厳しいっていうイメージが強いと思うので、厳しい神様なのかなみたいに思ってらっしゃる方もいるんじゃないかなと思います。今日のお話ではですね、そんなアッラーという存在についてもっと身近に、そして実は厳しい側面とかがフォーカスされがちですが、その本質っていうのはですね、本当に温かいっていうところ、その部分に触れていただけるようなお話をシェアしたいなと思っています。では、どうやってその優しい素顔に迫っていくかっていうとこなんですけど、今回はですね、大きく分けて3つのパートでお話しします。1つ目がアッラーという言葉そのものについて、で2つ目がじゃあイスラム教徒が信じる神様って具体的にどんな存在なのかっていうことを、クルアン、コーランですね、聖典のコーランから、聖典のコーランに書かれている3つの大きな特徴についてご紹介します。で最後ですね、神様の優しさだったり慈悲っていうところにもっと深く触れることができる99の美しいお名前っていうものがあるんですけど、その中から少し、ご紹介したいなと思います。では最初のポイントですね、アッラーっていう神様の名前についてお話ししたいと思います。アッラーっていう言葉がなんとなく特別なイスラム教の神様の固有名詞なんだろうなみたいな、そういうふうに思われる方はすごく多いと思うんですけど、実はこれはアラビア語で日本語に訳すと神様という意味になります。神ですね、神になります。で英語で言うところの The God っていうことなんです。なので特定の、そうですね、なんたら神とかなんかいろいろ神様の名前っていろんな宗教であると思うんですけど、そういう名前ではなくってアラビア語で神という意味になっています。なので厳密に言うとイスラム教徒専用の神様の名前というわけでもありません。で実際にアラビア語を話すキリスト教徒の方々、例えば、エジプトに大きなキリスト教のコミュニティありますけど、そういった方々も、聖書に出てくる神様のことをアッラーというふうに呼びます。なので私が神様っていうのと、アラビア語話者の人がアッラーっていうのは一緒っていう感じですね。これ面白いことに、キリスト教のイエス様いると思うんですけど、アラビア語では私たちはイーサというふうに呼んでいます。で彼が当時話していたとされているのは古代アラム語っていう言葉らしいんですけど、神様のことを彼はアラーハとかエラーと呼んでいたそうなんです。なんですごいアラビア語の今の神様のアッラーと響きが似てるなっていうのがちょっと面白いなと思いました。でなので結論としてはというか、アッラーと聞いてもまずは神様のことをアラビア語で言ってるんだなっていう風に思っていただくと、よりちょっと身近に感じるかなという風に思います。でただもちろんイスラム教徒にとってアッラーっていうのは普通のただの言葉以上の特別な意味を持っています。でそれは神様が持つすべての美しい性質特徴を含んだ最も偉大で最も包括的な名前だっていうふうに考えられているから、私たちはアッラーっていう言葉をよりなんていうんですかね、大切にしているというか特別な意味があると信じています。はい、では次にムスリムが信じる唯一の神アッラーのその3つの大きな特徴についてクルアンからですね見ていきましょう。まず1つ目は性別も形もなく唯一無二の存在であるっていうこと。イスラム教が教える神様は私たち人間のように性別を持っていたり何かの形だったり、姿をしていたりとかっていうことはありません。なので神様が人間の形になって降りてきたとかそういうことも一切ありません。私たちの目だったり私たちの脳では理解には及ばない存在というような形です。
それもこの宇宙全部を作ったデザインした方がいるとして、それが普通の人間のような姿をしているとは、普通に考えてもちょっと想像つかないなって思うので、私は割とこれはすごいしっくりきてるんですけど、偶像崇拝がイスラム教で厳しく禁じられているのもこのためですね。アッラーは私たちが想像できるどんなものでもなく完全にユニークな存在だとされています。で、聖典クルアーンにもですね、その絶対的なユニークさを示す力強い一節があります。クルアーン42章11節の日本語訳を読んでみたいと思います。彼に比べられるものは何もない。彼は全長にして全てを見透かされるお方である。この短い言葉にアッラーが私たちの理解とか想像とかを完全に超えた存在であることっていうのが凝縮されているかなと思います。でですね、アッラーっていうアラビア語そのもの、言葉にもそのユニークさが実は現れています。例えば英語で神は God ですけど、複数形にすると Gods になりますし、日本語でも神っていうのと神々っていう風に複数形にすることができますよね。でもですね、アラビア語のアッラーには複数形が存在しません。で、さらにアラビア語って普通名詞が女性名詞男性名詞みたいな感じで名詞に性別がついてたりするんですけど、アラビア語のアッラーには複数形も存在しないし、そういった性別の区別もない唯一無二の言葉の作りにもなっています。なのでここからも神は絶対に一人であり、性別を超えた存在であるよっていうことが見て取れるかなと思います。すごいこの言葉の作りを知った時に、だからアラビア語が最後のメッセージとして神から選ばれたのかなみたいに感じた部分もありました。では、2つ目の特徴に行きたいと思います。2つ目の特徴は、神様は生むことも生まれることもない絶対的な存在であるっていうところです。で、キリスト教では、神の子としてイエスが存在しますけど、イスラム教ではアッラーは親でもないし、子供を持つこともありません。だから誰かからアッラー自身もですね、誰かから生まれたわけでもなく、誰かを産むこともない、完全に自立して誰にも依存することが全くない、依存がゼロの存在っていうのがアッラーになります。人間はその依存ゼロみたいな感じで存在し得ないので、そこがすごく大きな違いかなというふうに感じますね。で、クルアーンの最後の方にですねある章なんですけど、112章にこの特徴をですねギュッとまとまったものがありますので、日本語訳読みたいと思います。彼はアッラー、唯一なるお方である。アッラーは自存され、お産みにならないし、お生まれになられたのではない。彼に比べ得る何者もない。で、実はこの112章なんですけど、クルアーンの3分の1に匹敵する内容が詰まっているというふうに、ムスリムは信じています。クルアンって、600ページぐらいですねあるんですけど、その3分の1がギュッとまとまってるレベルでこの章が大事というか、この書いてあることですね、アッラーの特徴が重要っていうことなんです。で、これはタウヒードって言って、神様の唯一性、唯一無二なことっていうのはイスラム教の中でメインの信仰の部分になるので、クルアンの3分の1をこれを読むだけでもそれぐらいの価値があるというか、それぐらいの重みがあるというような形になります。はい、そして最後の3つ目の特徴なんですけど、神様は全てを創造し全てをご存知の存在である。で、アッラー、神様はですね、この世界の全てを作った創造主になります。で、私たち人間のことももちろん全てご存知です。で、面白いのは、この前のエピソードでも話したかなと思うんですけど、私たちが何をしたかっていう目に見える行動だけじゃなくって、なぜそうしようと思ったかっていう心の中の意図の部分まで全て評価してくださるっていう神様になっています。なぜかというと、全てをご存知であり全てを見透かす力があるからなんですね。で、クルアーンでも神様が私たちの心の中まで見通しておられるっていうことを繰り返し伝えています。で、例えばクルアンの64章4節
なんですけど、彼はあなた方が隠すことも表すことも知っておられる。アッラーは人間の胸の内にあるものも知り尽くしておられる。まさに行動だけじゃなくって、その裏にある気持ち、志とかっていうところも見てくださっているっていうのがこの一節からもわかるかなと思います。で、そう思うとすごく心強く感じるなと私は思っています。この辺のことは詳しく前回のエピソードで話しているので、もし興味があったらぜひそちらも聞いていっていただけたらと思います。で、今3つの、神様の特徴を話してきたんですけど、絶対的な存在でユニークな存在でありながら、私たちの弱さにも寄り添ってくれるっていう風に思うと、多分イメージしていた神様よりもずっと優しい面が多いなと私は感じています。はい、で最後にちょっと、ここは少し触れるだけにはなってしまうんですけど、神様の美しいお名前というものがありまして、その優しさだったりとかパワーだったりとか、そういったことですね、イスラム教の神様についてより詳しく知りたいなっていう方はこの、お名前を、調べたり勉強するのがすごい手っ取り早いかなと思うんですけど、それをですね99の美しいお名前という風な形で、ムスリムの人は勉強します。名前っていうのは人の名前とかそういう名前ではなくって、特徴だったり神様の性質みたいなところを表す、言葉の数々99っていう感じです。で、今日はその中からいくつか、ご紹介するんですけど、まず一つ、最も慈悲深いで最も情け深い。この2つってすごく日本語で言うと似ているなと思うんですけど、実はアラビア語を勉強すると違いがあって、でそれもすごい深いので、興味ある方はぜひそこをちょっと調べていただけたらなと思います。すごくこの慈悲の情けの中にもですね階層があってっていう結構深いので、ここはすごい面白いとこですね。で、他には最も愛にあふれる方アルワドゥードとか、平安の源アッサラームとか、あとは全知なるお方アルアリームとかっていう感じで、こういう神様の特徴っていうのを99個あるんですけど、もちろんその全てが慈悲で情けで愛でっていう、そう神様ってそこだけではないのがイスラム教です。公正なるアルアドルとか、そういう名前ももちろんあります。でもそれってそうじゃないと何でも愛で許されちゃうっていうちょっとおかしな宗教になってしまうと思いますし、それって普通にロジカルに考えても変なので、そういうのがあって当たり前かなと思ってるんですけど、そんな感じで一つずつ見ていくと本当にパワーとか唯一無二な感じとかっていうところを知れるので、ムスリムの方はもしも多分勉強してらっしゃる方が多いと思うんですけど、そういったところもっと私も勉強していきたいなと思っています。で、今後ですねブログの方にもそういった記事も書きたいなと思っているので、お楽しみにしておいてください。はい、では、今日のイスラムの扉では、イスラム教徒が信じる唯一神アッラー神様について簡単にお話をさせていただきました。ポイントをまとめると、アッラーはアラビア語で日本語で言うと神っていう意味であることで、性別形などがなくって何にも依存しない絶対的な唯一無二の存在であることで、そして99の美しいお名前が示すようにですね、非常に慈悲深く私たちの心まで理解してくれるような温かい存在であること。イスラムの教えっていうのはこの偉大でかつ慈悲に満ちた存在神様アッラーに全てを委ねて生きていくっていうことになります。で、決して怖い厳しい神様っていう側面だけではなくって、むしろ私たち人間を作って誰よりも私たちのことを理解してくれている一番の味方ですね。アッラー神様はですね、母親が子供に対する愛情だったり慈悲みたいなところよりも、それとは比較ができない大きな愛だったり愛情だったり慈悲っていうものを、私たちに対して持ってくれている存在というふうに、教えています。はい、では今回も最後までお付き合いいただき本当にありがとうございました。今回の
エピソードを通してアッラーという存在が実は慈悲深く私たちのすぐそばにいてくれる温かい存在であるっていうことが少しでも伝わっていたら幸いです。でブログイスラムの扉には元になった記事を掲載しています。エピソードの概要欄にリンクがありますので、ぜひウェブサイトの方もご確認いただけると幸いです。あとよろしければ番組のフォローもよろしくお願いします。ではまた次のエピソードでお会いしましょう。アッサラームアライクム。あなたに平安がありますように。